にご来場特典がこれまた嬉しいですね。はい、ご来場特典としてですね、ご相談、アンケートご記入で、生活応援ということで卵を今回はプレゼントさせていただきたいと思います。嬉しい。先着20組様までということでしたので、お早めにご来場ください。この他にも最新設備を見て触れるメーカーの展示、各種大手メーカーが、シンクやトイレ、窓などの展示を行うということでしたし、他にもお子様が楽しめるイベント、そして、今回相談会ですからね、こうしたリフォームの相談もできるんですね。はい、リフォーム相談も受け付けますということでした。では改めてこちらの日時会場をご案内ください。はい、4月25日土曜日、26日日曜日、開催時間は10時から16時まで、会場は菜の花プラザ2階催事場となります。はい、25日土曜、26日日曜、2日間にわたってここ菜の花プラザの2階で開催されるということでした。前回2月に行われた時にはもうご家族連れたくさんの方で賑わったんですよね。はい、今回もそんな笑顔が広がると思います。どうぞお気軽にご来場ください。では神話ハウスさんのお問い合わせ先お伝えします。電話番号が0120-234979 234979番となっています。どうぞウェブサイトの方もご覧ください。それでは最後になりますが、柴山さんからラジオを聴きの皆さんへメッセージをお願いします。はい、今回ですね、2週続けて弊社のイベントとなっております。新築ご希望の方や、今、住宅に悩んでいる方など、リフォームですね、でお待ちしておりますので、ぜひご興味のある方は、一度来ていただいてご相談いただければ、弊社の営業マンがですね、親切丁寧に、進めていかせていただきますので、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。違った形ではありますが、2週にわたって神話ハウスさんについて詳しく知れる機会があるということですので、どうぞご家族皆さんでご来場ください。今日は神話ハウスの柴山大志さんにお話を伺いました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。もう本当内容盛りだくさんとなりますね。お家についてちょっとした悩みでもいいので、ぜひねこの機会に神話ハウスさんにご相談してみたりとか、あとは未来の自分を想像する機会にもなると思いますので、どういった暮らしがしたいかなんてそういったご相談もねいいのかなと思いますのでね、ぜひぜひ皆さんお出かけください。18、19、そして25、26と予定をね開けていてほしいなと思います。今日は改めまして、神話ハウス柴山さんありがとうございました。ありがとうございました。そしてかなちゃんも